今日は水蘭の様々な場所について学びましょう。Okay. First, まずはこの高校の概要を学びましょう。神奈川県立高校最強。昨年度東大の現役合格者数が公立高校では2位。限りなく自称進に近いガチの進学校。なお生徒会長がよく踊る。それではその中を見ていきましょう。Next, 言わずと知れたモニュメント。滑れない滑り台。生徒総会では維持費に関する質問が出る始末。いじりすぎてもうネタがない。Next, 講義では水蘭のオアシス。綺麗さについてのネタはご法度。つっても去年綺麗にはなった。前世紀に比べりゃだいぶマシ。詳しくは過去動画を見てください。まだ企画がちゃんとしてた頃。いつから会長ダンスチャンネルになったんだ。Next, 運動部の拠点。老朽化が散々叫ばれている。これもいじりすぎはご法度。立て替えすらできない悲しみ。ところで実は部室棟にはトレーニングルームがあります。Muscle. Next, 創立100周年記念で作られた。正式名称は水晶未来館。水死会場率 No.1。ついたあだ名は水晶未来館。インフムナ。Next, 勉強勢の憩いの場。赤穂の宝石箱や。なお球技大会の日すらも利用者が出る模様。これが水蘭生。Next, 傾いてると噂の実験室。調査の様子はこの動画を見てね。そろそろ校長先生の視線が痛い。夜が明けぬうちにずらかるぞ。ちなみに校長先生は20敬語らしいですね。知らんわ。Next, あれいつアメリカに来たんだ？ありのまま今起こったことを話すぜ。本当は理科室の一つらしい。あまりにも普通の教室すぎる。ちなみに職員室から一番遠いのでこの名になったらしいです。職員室はどこの設定だよ。こういう時はだいたい日本。テキサスの堆積点を取ってみるか。取ってみた結果がこちらです。海。Next, 最後は SHBC の拠点、放送室です。職員室すぐ横の S ランクリッチ。ソファに枕にホワイトボード。最新鋭のパソコンも揃ってる。これは委員会活動をはかどること間違いなし。ちなみにとある平日の活動人数は2人でした。チャンネル登録お願いします。